ナカップ9月25日日曜日、盛岡11レース18時15分スタート1200m。 帯帯競馬チャンネル生まれ2点で勝負。本命9番キラッとダイヤ、中央から地方に来てぶっちぎりの強さを示している。そしてこのレースに関しては去年の覇者でもあり、負けられないレース。正直他のライバルのレベルが高くないため、確実に連帯はしてほしい。本命9番キラッとダイヤ、相手2番ボサノバ、6番神の子。盛岡11レース生まれ流し、9番から2、6、5、計2点。最近チャンネル登録されてないんで、チャンネル登録よろしくお願いします。